はい、こんにちは。テレビ改革党豊島区議会議員、楠田亮司でございます。花ちゃん様、ご支援ありがとうございました。ありがたく頂戴して政治活動資金にさせていただきたいと思います。今日はですね、衆院期日前投票に私行ってまいりました。私が投票しなくても当選しそうな固い候補なんですけれども、まあ票数も大事だろうなと思いまして、久しぶりに外出ですか、自宅療養、まだまだ少し歩くとですね、息切れします。咳は出るし、傷は痛いしで、もう少し療養しないとなーという感じであります。しばらく自宅療養ですか、寝たり起きたり寝たり起きたりっていうのをやっておりますけれども、NHK が契約者から電話番号とメアドを招集できるように総務省に許可申請する方針だそうであります。まあ総務省はすぐに許可出すでしょうね。NHK の方がなんか総務省より態度でけえし、立場上だし、力強いような感じさえありますんでね。ネットの反応、絶対に契約しないから関係ない、任意じゃなくて義務はダメだろう。まあ義務的にですね、契約するんだったら電話番号とメアド書かないといけません。メアドなんかね、今時捨てメアドなんていうのもいっぱいあるのに、どうすんだろうな、意味あんのかななんて思っちゃったりもしますけれども、個人情報集め、気持ち悪い、電話メアド提出の全部が義務になるんだろうか、それを中国に売る気だろう、どういう権限で、記入必須です、じゃあ契約やめますで、ええー、な、サブスクなら月500円で映画ドラマ5万本見放題だぞ、契約しなければ問題ないと。存続の危機を覚えたのか、なんか最近グイグイ来ますね。テレビない人に対して番組配信実験をするであるとかね、NHK と総務省ね、今回の個人情報集めだってね、平和ボケの NHK の代わりにですね、総務省が入れ知恵したのかもしんないしね。電話番号とメアド集めてどうする気か全然わかんないですけど、まあね、携帯の契約なんかの時は、まあもちろん電話番号とメアド、携帯のプロバイダーのメアド使ったりしますから、それは集められちゃいますけれども、それでどうだってことはあんまりないっすもんね。まあ NHK と契約するような人は、NHK を信用してる人なんでしょうから、携帯とメアドぐらい嗅ぐのかなって思ったりなんかしてね。まあ、売ったり変な音に使えばですね、すぐに個人情報保護法違反になりますんでね。言ってある目的以外のことに使ったらダメですよっていう。言ってある目的以外には使えませんよ。例えば署名活動なんかの時ね、いただいた情報は、この署名の提出するためだけに使えますみたいなことも書いてありますけれども、まあ反感買うばっかで、結構なことで、集金人と話す義務ありませんからね、何回も言ってますけども、放送法にもどこの法律にも、集金人と話さなければならないって義務書いてありません。そんでもしつけければ話すことをあなたに強要してる強要罪ってことですから、まあ110番でいいですよ。私なんかはね、豊島区議会議員ですって名乗ったところで、誰とでも会えるわけじゃないじゃないですか。誰とでもは会えませんよね、私ね。議員ですって言ったってね、だからどうしたっていう。なんで NHK 集金人で名乗れば、深夜のね、女性の一人暮らしを訪問できんのか、できるって思ってんのが謎なんですよ。こんなのダメじゃん。全然。NHK 集金人って、豊島区議会議員よりも強いのかって話になりますよね。ふざけんなって話。まあ、容赦なくですね、110番で警察呼んでください。で、とっちめてやってください。しばらく、来なくなります。集金人っていう職業のね、なり手がいなくなれば、集金人になったら、警察沙汰になっちゃうっていうですね。NHK は崩壊しますんでね。時期未定ですが、NHK スクランブルデモをやります。まあ、イコール解体、実質解体のことなんですけれども、中にはね、
NHK 大好きっていう高齢者さんもいるじゃないですか。そういう方の反感を買わないように NHK 解体デモとは言いません。NHK スクランブルデモ。これ払ってない人に砂嵐かかるだけですよって言ったら、あ、そっか、じゃあ今と変わんねえな。私らは払ってみてるからな。ということで、反感買わない NHK 大好き人間に。ということで、NHK スクランブルデモというタイトルでやりますけれども、まあ、実質解体デモになります。よろしくご協力ください。赤旗一面の見出しが非常に難解だったそうでます。未来を変える野党凱旋、市委員長枝野立民代表、多様性の統一で新しい政権を。は？多様性の統一で。つまり市と枝野の、考えを合わせてみたいなことを言いたいのかな、わかんねえな。ネットの反応です。多様性を統一。全問答かな。論理矛盾しとるがな。多様性を統一したら多様じゃなくなるんだろう。なかなか難しい。誰か説明してくれ。清純派 AV 女優ってことだろう。稀にしばしばあるみたいな。多様性の定義は我々が決めるってこっちゃろ。お前も共産主義にしてやろうか。全体主義やファシズムを言い換えてみました。意味不明だがなんとなくやばいっていうのはわかると。まあ赤旗って日本語が不自由な記者が書いてんのかなーって思っちゃいましたね、私ね。そういうやつに一面の見出し書かせちゃダメだろうと思うんですけど、まあこれってですね、私が考えるに、和食も洋食も屋台もジャンクフードも選べますっていうのが多様性であってですね。で、共産党が多様性を統一するとどうなるかっていうと、共産党に都合いい成分をそれぞれの料理から取ってですね、まあミキサーにぶち込んでぐじゃぐじゃにしてですね、統一しといて、やったぞ、これ以外食うの許さんつって、まあこう出されると、これが共産党の言うですね、多様性の統一なのかなーって、したら共産党以外の飯食えねえじゃんっていう話なんですね。こんなの刑務所の食事ですよね。画像はこれはとある小学校の給食の画像なんですけれども、まあまあ病院なんかもこういうの出ますよね。だいぶ食いましたけれどもね。チャンネル登録よかったらよろしくお願いします。デトックスジャパン。